それなんかさ、今日は、はい、YouTube をご覧いただいている皆さんがたくさんのコメントが来ているので、はい、質問をちょっと答えていただくっていうのをお願いしたいんですけど、はい、よろしいですか。はい、ちょっといろいろ、まあ、これあくまでもファンの方というか見てくださった方のご意見なんで、うん、お願いします。はい、すっぴんが綺麗すぎます。健直子さんのように年を取りたいです。今までしてきたスキンケアとか今しているスキンケア教えてほしいです。そんな高いものは使ってないです。で、乾燥をなるべくさせないでくださいってメイクさんに言われてるんで、化粧水と美容液か乳液を毎日ちゃんとやってくださいって言われてるんですけど、なかなか面倒くさくてね、それもね、2、3日サボることあるんですよ。毎日やること結構きついです。そのぐらいスキンケアって。じゃあ次、自分の爪っていうのがあるんですけど、ネイル、あ、そうですね、ここまでこう地爪ですけどね、うん、地爪の上にジェルを塗ってもらってるんですけど、30年か40年ぐらい前からやり始めました。で、番組だとかいろんなものによって短くなったり色を変えたり、その度にいろいろ違うものになってます。赤が好きですよね。赤好きです。赤は落ち着くんです、私。顔と手は綺麗なのはいつもお手入れに気を使っているのですか。気を使ってないです。ケンさん、体を大事にしてくださいね。ありがとうございます。メイク動画ためになりました。はい、シミができた時はどうしてますか。どうもしてないな。ちょこちょこっとなんかあったりしたらコンシーラーでチッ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 ってこうピッピッピッってやるぐらい。直子さんのメイク動画参考にしています。前回の化粧下地も購入しました。あ、本当？今回の下地もどちらのものですか、教えてください。ね、吐くってね、使い続けるとね、本当に色がね白くなるんですよ。昔の写真と比べるとすっぴんとかでこう分かるんですけど、本当にね白くなっていくの、少しずつ少しずつ。気づいた時は前より、あ、色白になってるっていうふうに。私の場合パックを使わせてもらったり、あとは、まあ、いただいたものをちょこっと使わせてもらったり、いろいろですね。もうこれじゃなきゃダメっていうのはないんですけど、あんまり高いものは、使ってないですね。ケンさんがおばあちゃんだったら絶対楽しい。てかマジで。もうね、おばあちゃんなんですよ。67ですからね。あ、家族の話で、うん、大人になったらこんな夫婦になりたいと夢見る女子高生です。うん、どうですか、こんな夫婦。うち？うちのこと。はい、あ、はあ、どうだろう、落ち着かないよ、私みたいなの。うちの旦那さんが結構すっとぼけてくるし、ボケ倒してくるんで、
うん、どうした？ボケ倒してくるんで、なかなかね、あの、こう精神的に休まらないですよ。まあ楽しいことは楽しいですけどね。いいことばっかりじゃないですよ。はい。もしかしたらいつも旦那様の髪をカットしているんですか？すごいですね。コツを知りたいです。コツ、私あの子供の時からうちの父親のあの髪の毛をやったり、あと母親の髪の毛をあのちょっと直してあげたりだとか、本当に子供の時からやってたんで、美容師さんにもなりたかったし、どうしたの？バスガイドさんにもなりたかったし、いろんなものをこうなりたいなと思ったんだけど、結局あの歌が一番好きだったっていうことで、ただ髪の毛切ることはあの、なんかこう子供たちがちっちゃい時も私があのカットしてましたね。うまくはないです、もうちょっと勉強しないとダメだな。頑張ります。昔直子さんのご実家がわさび農家と聞いたことがありますが、うん、今でも栽培されてるんでしょうか？うん、今でもあのやってます。もうあの長男がついでやったんですけど、あの数年前にあのいなくなっちゃったので、その、子供が、私にしてみたら甥っ子ですね、甥っ子があのついでわさび作ってます。家のプールっていうのがありますか？ね、あれは違います。あれはね、あの知り合いのとこの、スパですね。そこにプールがあって、そこを予約してマネージャーと2人で行って泳いで、それがあの今唯一、飽きないでいける、体を浮かせるところです。細いのに浮いてる、体脂肪率どのぐらいですか？あれはね、体脂肪率と関係ないと思うんですよ。あれ全身の力を本当にね抜いて、あのここまで耳も水の中に入れて全部の力抜いてこうやって浮いてやると、ふーっと浮くんです。ちょっとでもどっか力入るとふっと沈んじゃう。うちのマネージャーはこう沈んじゃうんで、こうお尻持ち上げてやるんですけど、あんま力入っちゃって、あーあーとか割れながらどんどん沈んでいくっていうね。体脂肪率とかはま関係ないと思いますね。あれ屋上の芝生はどうなりましたでしょう？教えてください。動画楽しみにしております。おかげさまで、あの、まだ全然大丈夫ですね。それであのワンちゃんの唯一の遊び場になってます。走りまくってますよ。ところでお使いのスマホケースはどちらのものでしょうか？とても素敵なので教えていただけたら嬉しいです。あれは携帯屋さん、携帯買った時に、ね、そこに売ってたんだよね。 そこにあのこうカードとか入るんで、あこう蓋がパッとこうできるっていうのはすごいいいなと思って、それで買ったんですけど、どこでメーカーあったっけ？ん？ここにこうマーク入ってるんだけど、わかるかな？そうだよね。ここに私の子供の頃のシールが貼ってあります。タオルもあります。そう、待ってください、ベティちゃん、私もそれ使ってます。感動、やった。あれあのほら、うちのマリちゃん汚ねったでしょ。あれね、汚ねって言った本人が私にくれたやつなんですよ。100円ショップに売ってたやつ。そう、値段とか関係ないでしょ。
値段関係ないの。結構こう持ってますって人多かったんで多分。うん、あれ可愛いもん、ね、出てちゃう、ね、うん、あれいいね。大事に使ってくださってますね。そうです、あの後また綺麗にしました。汚ねって言われちゃうからマネージャーに。はいはい、わさび漬け美味しそう。美味しいものは手間がかかりますよね。そう、玉ねぎのみじん切りより目にきますか。いや、玉ねぎの方が来る感じかな。マイケル・ジャクソンもいけると思います。素敵で面白いです。踊れねえし、うん、そう、まあ、似てるって言われたことありましたね。うん、あのマイケル・ジャクソンのジャネット・ジャクソン、はい、に似てるって言われたことね。もう志村さんとの本気コント、もう何回見ただろう、かっこ笑い。昭和生まれで幸せでした、楽しかったです。また直子さんの歌声も聞きたいです。ありがとうございます。うん、 それもちょっとあの今考えてます。で、今年中夏前にはちょっとその歌の方もあのアップしていきたいなって考えてます。え、楽しみにしてください。はい、はい、たくさんありまして、うん、まだまたもしかしたら、うん、たくさんコメントありがとうございます。あのいいねしてくれるだけで嬉しいんですけど、コメントをねわざわざあの書いてくださるっていうのは本当にあの嬉しいです。あの全部私もこうできる限り読ませてもらってます。ありがとうございます。うん、うん、もう喜んでもいただけるんでしたらこれからもずっと頑張りますんで、はい、はい、またね、またアップします。